ばんは、青春通りの五十嵐です。タイトルにもある通り、最近座布団接客の店舗が多いみたいなんですけど、それについて今日は話そうと思います。自粛明けて、うちが辞めてからしばらく経ってからのことなんやけど、ある店舗に組合と警察関係の方が突然現地調査みたいな感じで店内や2階の部屋に上がってきて、飲食店やのに布団があるのもおかしいって出荷されたみたいです。それから今後警察が視察に来るかもっていう噂が街中で広まって、どこの店舗も布団をしまって座布団を縦1列4個か縦2列4個ずつ並べたり、下に滑らんようにタオルを引いたり、座布団接客の店舗がほとんどになったみたいです。畳の店舗とかやったら、座布団とかずれたら膝も痛くて、みんな試行錯誤しながらやってて大変みたいですよ。座布団か布団をわざわざ2階から上げ下げするかの2択みたいな感じでしばらく営業していたけど、今はどこにも警察の視察来やんから、組合とかもあやふやで、布団に戻した店もあれば座布団のままの店舗もあればって感じで、プライベートでも座布団の上で仲良しすることってまあないですよね。警察分かりきってんのに今さら急にどうしたんかな、大阪万博の影響とかなんかな、まあ、真相は分からないんですけど、でも今も呼び込みしてるおばちゃんが、現役の頃、かなり昔の時代は座布団でしてたなんてところもあるみたいですよ。ではまた次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録と通知ボタンのオンお願いします。また上がっていって。